それでは投げていきたいと思います。まずは、サーフ用のジグ、フリッパーですね、これを投げていきます。ダイヤルブレーキはミニ一番最初の1で、XB モードラインは PE1.5 号を使用します。いきます。だいたい50メーターぐらいかな。ちょっと垂らしが長かったんで、もっと垂らし幅を狭くして投げてみます。30センチ、40センチぐらいかな、50センチか、こんくらいにしよう。いきます。飛ぶな。70メーターぐらいかな、飛びましたね。憶測なんで何とも言えませんが、次はハウル、グラム数は後で明記します。1投目はやはり50、ちょっと投げるのが下手くそです。改善を。次は40センチぐらい、もうちょっとロットがね 6.8 フィートなんで、まあ7フィートぐらい、7.8フィートぐらいあるといいですよね、本来。あれ飛びますね、十分な飛距離は出てると思います。50、60メーターぐらいはいってるんじゃないかな。次はソルト用のバイブレーションを投げます。こちらは設定を2に変えます。 XB モードの2。わー、飛びますね。飛ぶけどちょっと伸びがなくなったかもしれないです。知れないです。よって30メーターぐらい、ジルアの重量はちょっと今忘れてしまったんですが、だいたい14グラムぐらいな感じがするので、もう一度これ1にします。1にすると飛距離が50メーターぐらいまで伸びました。おそらくですけど PE モードの、ダイヤル設定で投げた方が飛距離は稼げるかもしれませんね。ということでそちらの方でもやってみます。 XB モードから PE モードに変更で、これを2ぐらいにしておきましょうか。40メーターぐらいですかね。 XB モードの1、1だと50メーター、 XB モードの2だと30メーター、 PE モードの、2だと40メーターということは、 PE モードの1だとまた50メーターぐらい飛ぶか、それ以上飛ぶかもしれないですね。あー飛びますね、飛ぶ飛ぶ、55ぐらいかな。 PE モードの1だと55。やはり軽いルアーに関しては XB モードを使用するのではなく、 PE モードでダイヤル設定 1,2,3 徐々に上げていく、まあ、上げて締めてからだんだん下げていくとかいう調整方法が適切かもしれません。またルアーを変えていきます。はい、次はこちら、サイレントアサシンですね。サイレントアサシン 140F フローティングミノーを投げます。デカめのルアーですけど空気抵抗を感じやすいですよね。ということで、次は XB モードの2でやってみますか。 XB モードの2でいきます。いや飛ぶ、すごいな。いや飛ぶ、50メーターぐらいは飛んでる感じがしますね。これはシーバス釣りでも全然使用できる、スペックですね。しかもこのベイトで負けるっていうのは大きなアドバンテージだと思います。まあ、シーバス釣り結構遠投が必要になる釣りだと思うんですが、まあ、風が強かったりした時はもっと締めてやってあげることによって、まあ、それはそれでね、手返しよく狙えると思います。今3です。3でも50メーターギリ届くぐらい、ジャストぐらいまでは飛距離が稼げています。素晴らしいですね。これは P1.55 でここまで飛ぶということは 1.25 ダウンサイジングした
ラインの太さでももっといくかもしれませんね。まあライン口径の、問題もあるとは思うんですが、こういう、釣れる身の、シルエットはっきりして、バンバン狙っていきたい時には、まあスピニングが常だと思うんですが、ベイトで投げるメリットっていうのもあると思います。はい、続いて次はサイドステップを XB モードのダイヤル2でいきます。やはり飛距離すごく落ちましたね、20メーターぐらいになりました。まあ、理由としては、やっぱり重量が軽いですよね。ちょっと何グラムかは後でまた記載しますが、忘れてしまったのでね。あ、今3にしてた。じゃ2で飛ばします。今のはさっきの XB モード3だったので、次2で。2でもさほど飛距離は変わりませんね。はい、次はフロック。フロックでやってみます。そうですね、やはり先ほどより飛距離は大体40メーターぐらいでしょうか。まあ40ぐらい飛ぶかな。通常のフィールドの池とか河川であれば、別に飛距離が足りないとかっていうことはないと思います。これだけ飛べば十分じゃないでしょうか。はい、次はこちらのビッグベイトです。バスロイドですね。バスロイドの確か2オンス3オンスを投げます。2オンスかな。 XB モードに変えてマックスのダイヤルは8にします。これで思いっきりではないけど、ある程度のパワーを込めて投げます。ただし糸の垂らしはちょっと取って、圧倒的に飛距離も稼げ、バックラッシュも気にせず、このデジタルコンピューターが、内部のコンピューターがしっかりと、制御してくれましたね。素晴らしいですね。ビッグベイトでのバックラッシュによる糸切れ怖いですよね。そういうのも気にせず投げれるので、やっぱりでかい魚を釣りたい時とかにこういうルアーは使うと思います。でも DCMD モデルならかなり余裕を持って釣りができるんじゃないでしょうか。